物が大好きなので、いろいろと遊んでゆっくりとした時間を過ごさせてもらいました。月が出るところから朝の月までこういろいろと自然を感じることもできました。ね、昨日の夜月が出てくるところがね、すごい綺麗でしたですよね。よかったです。海から出る月が、初めて見たね。ありがとうございました。